ソベールは、スペイン、ガリシア州、ルーゴ県の自治体、コマルカダテイラでレモスと、リベーラ、サクラ地区に属する。ガリシア統計局によると、2010年の人口は2599人。住民故障は、ソベリの、A。ガリシア語話者の自治体住民に占める割合は98.72%。ソベールは、ルーゴ県の南部に位置し、コマルカダテイラでレモスに属する。 隣接する自治体は、北は東側がモンフォルテでレモスと西側がパントン、南がシル川を挟んで東からオーレン世間のアテーシェラ、パラーダデシル、ノゲーラデラムインである。ソベールはモンフォルテでレモス司法管轄区に属す。ソベールの面積の37%は工作地で穀物、ジャガイモそしてこの地区にとって 最も重要なドウ栽培が行われている。58%は松、多くなどの森林となっている。人口の15%は工業に従事しており、その多くは冷裁で家族経営によるワイン製造に従事している。また、カナバル教区では建築資材の生産が、また、グンディボス教区は陶器製造が行われている。他には靴下などの繊維産業がある。 ソベールはワインの原産地古商、D.O. リベーラ、桜地域にあり、その海区分であるアマンディもよく知られている。およそ300もの生産者、29のワイン製造所がある。自治体市長はガリシア国民党のルイス・フェルナンデス・ギティアン。自治体表議員はガリシア国民党、8、ガリシア民族主義ブロック、2、ガリシア社会党、1となっている。 ソベールは22の教区に分けられる。ありがとうございます。